ビッグボス入金ボーナスキャンペーン実施中。ビッグボスで新規口座を開設すると5000円または40ドルの口座開設ボーナスがもらえます。さらに新規口座を開設されたユーザー様のご入金に対し1000ドル約14万円までは 100% のクレジットボーナスが発生します。それだけではありません。すでに口座開設してしまったという方にも入金に対し最大2万ドルのボーナスが発生するんです。ビッグボスは最大1111倍までリバレッジをかけれるので少額でも十分にトレードをしてお金を増やすチャンスがあります。この機会を見逃しなく、クレジットボーナスを皆様の FX トレードにお役立てください。はい、こんにちは、リオのチャンネルです。最近なんとなく気づいてる人もいると思うんですけど、動画をあまり出していませんでした。というのもタイトルとサムネイルにある通り、私リオナチャンネルは9月から留学に行きますという動画はね、本来だったら出す予定だったんですよ。しかしですね、直前になってやめました。今日はそんなぶっちゃけた話をね、動画にまとめていきたいと思います。まあそもそもなんで留学に行きたかったっていう話なんですけど、留学自体は大学4年生の時にオーストラリアに行ったことがあるんですけど、その時は1ヶ月しか行けなくて、そこまで英語がね、こうペラペラに喋れるようになったわけでもなく、ほぼまあ旅行みたいな感じになっちゃった歯がゆい経験があるんですよ。なので30歳までにもう一回ね、留学して英語をペラペラにしてやるというのがね、私の中の人生の目標であって、今回挑戦しようかなという運びになりました。ちなみに私、来月10月で29歳となりますので、そろそろね、ワーホリの期限が迫っている年でもあります。で、留学自体は公務員試験が終わった後行ったので、まあ正直、公務員試験に比べたら留学なんて簡単だろうと思って、結構ね、軽く見てたんですよ。まあ、それは喋れなかったです。しかし大学4年生の時の留学経験って1ヶ月だけだったんですけれども、すごく得たものが大きくて、たくさんいろんな国に行きたいなーとか、日本って本当にいい国だよなーとかね、を感じて、今に生きてることって本当にたくさんあるんですよね。そして5月にはヨーロッパにも旅行に行って、もっと英語を話せたら楽しかったんだろうなーっていう風に思う場面もたくさんあったんで、再挑戦したいと思ったんですよ。それで留学エージェント経由で授業のプログラムにもちゃんと申し込んでですね、本当にしばらく日本には帰ってこないつもりだったんですけど、急遽辞めてしまいました。まあそのね、辞めた理由は3つあります。1つ目は、三つ葉と離れるのがめちゃめちゃストレスでした。はい、こちらが私の愛犬三つ葉ちゃんです。ダックスフンドの3歳です。可愛いでしょ？もう娘みたいなもんなんですよ、この子がね。言わずもがななんですけれどもね、ミツバは留学に連れていけないんですよ。犬と行ける留学先があったら、もうぜひとも教えてほしいんですけど、大体ないです。てか、ないです。それで、北海道の友達の家に預ける予定でね、ミツバは。もう全然友達の家も本当に大歓迎っていう感じで、まあ、そのミツバを預けること自体は不安はなかったんですけれども、私自身が本当どんどん留学が近づくにつれて、もう不安になってきちゃって、もうミツバなしで生きれる気がしなくなっちゃったんですよね。もうみっちゃん買った時は、もう一生この子をね、幸せにしようっていうふうに思って誓って買ったのに、もう一緒にいないなんて飼い主失格だなと思って。いや、もちろんね、ミツバがいるから、やりたいことができないっていうのも、まあ違う話かなっていうふうに思ったんですけど、まあ私自身ね、このミツバちゃんに癒されて、精神的な部分をサポートしてもらってたんだなっていうことに改めて気づかされました。それで、もう留学行くのが決まって、その行くまでの期間、本当に一緒にずっと長くいようと思って、毎日お散歩に行ったりね、ドッグカフェに行ったり、もうそんなことしてたら悲しくなってきてね、離れなくなってしまいました。それで、辞めた理由の二つ目は、もうまだまだ全然稼ぎきれてないっていうところですね。まあ、こうやって最近、その人生の分岐点みたいな感じで結構悩んでるところがあって、まあ、いろいろ今までの人生を思い返してみたんですけれども、公務員退職後っていうのは本当に勢いで突っ走ってきて、まあ、いろいろ挑戦したり、東京にも移住してっていう感じだったんですけれども、最初どういう気持ちで独立したんだっけっていうふうに思い返したら、まあ一生働かなくてもいい分のお金をね、稼いでみたいなっていう気持ちがあって、そのお金を運用して生活してみたい。まあいわゆるね、ファイヤーってやつをやってみたかったんですけど、リオナチャンネル、まだまだ全然残念ながらファイヤーできません。
ただですよ、こういうふうに FX とか資産運用の、まあ、チャンネルをね、やってることによって、たくさん投資に触れて勉強できる機会があったりとか、独立前に比べると投資のスキルってもう格段に上がっているなっていう自負があるので、まあ、あとはね、本当に稼ぐだけかなっていうふうに思ってます。実際に株式投資とか外貨預金などは本当に堅調に資産が増えていて、2023年の FX 以外の資産運用はね、約80万円ほど増えてるんですよ。いやー、ただね、そうなんです。FX がメインのチャンネルなのに、なぜか FX で稼ぎきれてないのが現状なんです。長年やっててもね、FX はね、やっぱね、本当に難しいですよ。まだね、こう、つかみきれてない、なんかこう、自分の中でね、もやもやとした気持ちがあるんですよ。これがね、本当にマジで悔しい。この前もう年間収支がプラス30万円ぐらいまでいったのに、その後なんか損切り続きでマイナス2万円ぐらいまで減らしてしまいました。マイナスにはね、まあそんなになってないものの、なんか収支がトントン以下ってなんかやりきれないですよね。で、これが、留学を辞めた理由の三つ目になるんですけど、FX でね、やっぱりね、結果を残したいんですよ。国家公務員の時っていうのは、200万円を400万円にした経験から独立できたっていう一応経緯があるんですよ。もうあの時はね、結構怖いもの知らずでね、いけると思った時に結構ロットバーンって張ってね、一気に稼いでて、回収利益も大きかったんですけれども、なんかこの長年やってくるとリスクのことを考えて、やっぱロット張れなかったりとか、いらない感情入ったりとかして、まあちょっとトレードが安定しなくなってきたんですよね。まあいろいろその状況とかにもよると思うんですけど、去年は比較的円安の一方通行が読みやすかったんですけれども、まあ今年はいろいろ調べたり考えすぎてダメになってるのか何なのかわからないんですけどね。でも諦めてはいません。もう最近はエントリーポイントの精度を上げようと、複数のインジケーターを組み合わせてサインを出すツールの開発に力を入れています。また200万円を400万円にした時みたいに、いけるっていうふうに思った時はロットを張れるようにしておきたい。まあ、そんな時に必要になるのはやっぱりレバレッジなんですよね。私が使っているビッグボスでは最大1111倍のレバレッジで取引することができます。まあ日本人はリスクを張ることに慣れていないので怖いなーっていう方も多いと思いますが、投資の原則っていうのはハイリスクハイリターン、ローリスクローリターンなんですよ。リスクを張らなければリターンも得ることはできません。まあ、もちろんローリスクハイリターンみたいなね、投資案件があればすごいいいんですけれども、残念ながらそんな投資案件は存在しません。為替相場にね、触れてるとたまにボーナス相場がやってくるので、レバレッジを張れば多くの利益を出す可能性があります。正直レバレッジはね、1000倍もなくてもいいと思うんですけれども、限られた資金でいけるって思った時にロットを張るにはやっぱりハイレバが必要になってきます。現在ビッグボスでは入金ボーナスキャンペーンもやってるので、興味がある人は概要欄をチェックしてみてください。というわけで以上3点の理由で留学はキャンセルしました。もう本当にいきなりの暴露なんで、視聴者さんはまあもうそうなんだぐらいにしかもう思わないと思うんですけれども、私自身は人生のね、分岐点ということでかなり2ヶ月ぐらいね、悩んでおりました。まあでもこういう機会があったからこそ自分の人生を深く見つめ直せたし、良いきっかけだったかなっていうふうに思います。ちなみに留学に行くということでいらないものをかなり整理してて、お部屋もだいぶすっきりしたので、私のルームツアーだったりとかデスク周りのトレード環境なんかも、まあ、動画にしたいなっていうふうに思ってますし、先ほど話してたエントリーポイントのインジゲーターも作成途中の様子から皆さんにご紹介していきたいなというふうに思っています。まあそれ以外にもね、その順調な私の株式投資とか、あと外貨預金の様子とかも発信していきたいなっていうふうに思ってるし、一旦停止していた政治経済資産運用系のショート動画も再開していきたいなっていうふうに思っています。できる限りいい情報発信をしていけるように頑張っていければなというふうに思うので、今後ともたくさん動画を見て応援していただけると嬉しいです。というわけでこの動画が良いなと思った方は、良ければチャンネル登録高評価どうぞよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。